はい、どうもピュアキングです。今日もですね、一発マリオとトロールコースやっていきますか。で、今日の一発マリオ、ワンテク、あのキノコが欲しいだけ。これチャレンジ数見てください。皆さん、まだ誰もクリアしてないんですよ。111回もですね、誰かがチャレンジしてるのにまだ誰もクリアしてないっていう鬼畜さ。それじゃあ早速やっていきますか。このキノコはですね、おそらく普通にジャンプするだけじゃ取れないと思うんですよね。結構高い場所にあるからね。めっちゃ高いじゃねえか思ったより高いぞこれは。どうしよう、3段ジャンプかな。2段ジャンプして取れ。うわ、2段ジャンプは無理だね。どうしよう、え、無理規制これ無理規制やばい、もう諦めそう。これはもうね、3段ジャンプ以外ありえないね。見よってよ、3段ジャンプするじゃん。そしたらキノコの場所まで行けるんだよね、ギリギリで。ただこの3段ジャンプ、右から左に向かってしていったら戻れないんだよね。なんでこのゴールポールの下、この壁を使って3段ジャンプしてみます。多分それでいけるんじゃないかな。いくよ、ほっいや、今ちょっとミスってしまいましたけど、ゴールポールギリギリの下まで行って、で左に戻る、そういう感じで行ってみようか。それで多分いけると思うんだよね。さらにね、そのキノコがよ、一番下の時じゃないと多分取れないと思うんですよね。うえー、惜しい、多分これ以外ないと思う。よっしゃよし、こっからだね。こっから3段ジャンプをマジミスったらいけないね。いくよ、1、2、うわ、危ねえ、怖い。2段ジャンプだよ。いや、3段ジャンプしっかりするよ。うわ、怖い、ちょっと待ってね。やった1番乗りゲットしました。コース提供ありがとうございます。はい、それじゃあ次のトロールコースはこのコース、レビートロール U。 クリア率は 1.03%。 サムネの左上に白い旗マークあると思うんですけど、これまだやったことないからね、信用して。それじゃあ早速やっていきましょう。あのね、説明文にはね、ピオキングさんなら楽勝でクリアできますよって書いてましたあ、待って、これオートスクロールなんじゃないの。あー、じゃあここはジャンプしてよければいいのかな。そんで、なんかここノージャンプって書いてない？書いてるよね。うわ、そういうことか。 USA キノコはあのジャンプしたら一緒にこうやってジャンプするんだよね、確か夜ステージだったら。なんでジャンプしないで積み上げられたパワーブロックを避けてみよっか。ここでジャンプしないで行けっていう感じだね。そんで USA キノコ取る。そういうことだね。じゃあこのまま右に進もっか。で、右上の50コインめちゃくちゃ怪しい。どうしよう、一回取ってみる。おい、ね、この行き場ない怒りをどうしたらいい。それではここはドアに入っていこう。すぐドアに入りますね。そんで次に、うわ、上に上がっていく感じか。ドクロキノコが出てきたね。バカめ引っかかんねえよ。じゃあここ右上にさ、ツタがあるの見える。こっちめっちゃ怪しくない？ジャンプしてみます。あそれじゃあここはすぐ上に行って土管に入ろう。ここに入ります。うわ、入れねマジかよ。じゃあ下が正解なのかな。50コインの方が正解っぽいね。土管かなんかあるんじゃないの、ここに。ここ下、あ、右が開く感じだね。そして、うわ邪魔くせこのバネ邪魔くせ、絶対上入れないでしょ。うわ、やっぱ入れねえか。じゃあ、そしてね、僕思ったんだよね、ここさ、左の雲抜くじゃん。そしたらね、デカキノコの状態のままいけるかもしんないんだよね。ちょっと見ててね。はっはっ、ほらほら、穴見つけましたこのコースの穴見つけました。これで一回当たれるね。いや、結構これはワンチャンあるよ。はっ、待って、はいはいはいこんなとこで戸惑ってたらバネにかかったじゃねえか。すでに右ダッシュして、あのバネを入れない、この土管に入れない土管に入れないっていうか、土管の左に立たせない。そんでここはチューズって書いてる。選べか、うえー、なんで下の矢印の方を信じてみる。いくよ、ここ、うわじゃあここどっち選べばいいんだろうね。右行けないでしょ、何もしないのが正解なんじゃないの。さあ、無理、あ、いや、ちくわ出てきたよ。で、このまま右にダッシュして、あっち、
行こう。ほい、よし。うわ、なにここ、なんかやべえよ。大丈夫だって、前に敵がいるからね。ここ歩いていけんのかな。うわ、ここ引っかかるよね絶対。うわそれはないぜ。じゃあここはね、考える時間をくれないからすぐ右に行こう。で、この針だけは避けていく、こういう風に。これが正解でしょ。あ、大丈夫、レミ、レミ、あなたこのコースの題名のなんかでしょ。あなたこのコースの題名のなんかでしょ。うわ、不明だこれ取れんの。いや、どうしよう。うわ、レミここを右に渡ってって、このドアが正解だね、ここ。いや、絶対そう。チェックポイント1、あ、右にあるね。普通に取らせてくれると思う。ほっ、よし。で、ここで一回やられるみたいな感じでしょ。そしたらどうなるんだろうね。右に進めんのかな、それか左に行ける。あ、このドアに入れるんだね。それじゃあ先に進みましょう。チェックポイント1だね。びっくりしたなんかさ、もう引っかかったと思ったわ。で、ここはなんて書いてる、ちょっと待って、え、ここで合ってるんじゃないの、これで。じゃあここは右に行って、ここでキノコを取る。いや、キノコ取ったらいけないっぽいね。こっちのキノコ取らないけない。そんでファイヤーも取ってみよっか。で、そんな感じでしょ。あらあらあら、じゃあここはキノコだけ取って上、そんでここの土管に入る感じだね。あのファイヤーは多分おとりっぽい。うわ、どうしよう、どうする、どうする、ジャンプ。うわ、こっちミスっぽい。大丈夫、うわ、絶対ミスやんか。こっちなんもないでしょ。またお前か。それじゃあこの土管出たらすぐ右に行く感じだね。で、ジャンプ、ストライク。あ、待って、キノコこっち来て、キノコこっち来てよ。なんでそっち行くの、そっち行ったら大砲出ちゃうって、大砲出ちゃうってそれじゃあ次はしっかり大砲も避けてジャンプ、ここで上、よし、このまま右でいい、大丈夫、危ない、あ、あどうにかなんないの。うーわ、マジかよ、なにここ。いや、あの花を持ってこよう。あの花右に来ないかな、飛んでいくでしょ。そう、一旦右に来させておいて、上からなんか行けるとか、そういうのないか。それじゃあここ右にダッシュしていかなきゃいけないっぽいね。だからすぐ走ってこう。で、何、どうす、大丈夫、どうする、ここ一回オンオフしておかなくちゃいけないんじゃないので、ドッスンを飛び越えるみたいな。そうでしょ、だから来て、よし。で、このまま右でドッスンを倒す、こういう感じかな。で、ファイヤーは取れない。で、ここで一旦下行ってみるね。右か、なんか壊れる。うわ、なんもねえ。じゃあオンオフをしてファイヤー取っていこっか。なんで、うわっ、ビビったファイヤーマジおとりじゃんか、あれ。じゃあこの先に進みます。なんか死に耐久地点のが来た何ここ、何この死に耐久は。なるほど、右上にある針1個あるじゃん、あれに当たれって感じだね。いや、楽勝だよ、どんだけ身体験してくる、ずるまあ、でも火に当たればいいだけ、楽勝。ここまでは合ってる。で、オンオフをしてこうか。で、左に行ってみよう、なんか変わってる。うわ、ほら、なんか出てきてる。で、上、いや、こっちが正解なのか。あ、花火くれてる、ゴールか。いや、まだゴールはないよね。で、ファイヤー、あれはおとり、絶対おとり、上に行こう、ほらあれはおとりっていうのは分かってるんだけど、どうしよう、こっち、ジャンプしてみていい、ジャンプして右に行きます。あ、ほら来た来た来た、今日は読めてる。で、ここで一旦チビになって右に行きましょう。で、ここはね、すぐ右に行く、なんか出てくる多分。さて、え、チェックポイント2か、ここでチェックポイント2はもらいました。よしよしよし。で、どっちだったっけ、右上、こっちに入ればいいの。一旦やられよっか。あ、やられへんね、上、こっちでよかったっけ。あ、こっちでいいっぽいね。そんで、まあよくわかんないんだけど、一旦このドクロキノコの下のブロック叩きます。なるほど、キノコか。いやあ、なんか来れたよ。こっちが正解みたいな感じかな。
違う。まだこの死に体験かよ。いやもうね楽勝だよこれ。ほら見て、うまくない？チェックポイント戻されてる。え、マジでさっきのチェックポイント2じゃないで戻された感じ。こっから中間ポイントを取らないで上に行ってみよう。どうせ取っても取らなくても一緒なんでしょう。だってあのさっきのとこ戻されるから。じゃあここだね。左下はダメってことは、一旦これ叩いて何もしない。あ、いや取っておこうか。取っておいてすぐダッシュしていこう。こう。いやダメなのかーい。あー待って、死にたいけどやれなくなっちゃった。やべやべべ、左下に行けないんだけど。あ、いけたいけた、よかった。あ、なんかさっき左の中間ポイント取らなかったらね、こっからなったんだよね。なるほど、中間ポイント取らないのが正解だったんだね。で、ここで左に行ってあのドアに入っていきましょう。よし、さて次はどんなのが来るんだろう。ここはまあ何もないか。ここはもう何もないね。あ、ちょっとさっきと似てるけど違うね。ここも右にバネが来そうなんだよな。一回ファイヤー取ってみる。ファイヤー取ってからの右、こっちが正解。あーい。ここ左行っていい。どっち行く。いや、やられるないのか。こっちは、うわダメじゃねえか。ここでやられるね。でも左気になるよね。左入っていきましょう。入れねえのか。じゃあここはフラワー取ってね、右に行ったらすぐバネにねやられるんで、一旦左に戻ろっか。左に戻ってこっからジャンプしていく、これが正解だね。そしてここで壊していく。うわ待って、うわ邪魔くせえけど、これはチビになっていけってことかな。それで合ってる。やってそう、合ってそうだよ。で、あマジかよ。これはどういう死に体験ですか。あれ何もできないよ。死に体験っていうか、なるほど、あの大砲を待っておけばいいだけか。で、花ちゃんにやられるみたいな、そんな感じでしょ。やられねえよ、俺はやられねえよ花ちゃん。そう簡単にはやられないんだよ私。じゃあここは USA になってすぐ抜いて右に行く。オッケー、こいつは倒していいはず。いけー。なに、これはまずいんじゃないの。大丈夫、一旦さこれも投げてみる。いけー。あー、もっとこっち行きちゃった。これは大丈夫なのかな。一旦このまま右行ける、行けるね。この四角は何、どういうこと。うわ、ファイヤー取って左に行く感じかな。 P もなんか出てるんだよね、 P スイッチも。一旦このまま上行ってみようか。うわここでジャンプしてすぐ左に行く。で、ファイヤーボールで倒してすぐ右に行けば行ける説あるよ。はい、何そこで落ちんの。よし、それじゃあリベンジだね。ここでピースイッチを踏んでジャンプジャンプジャンプ。いや、こっちで合ってる、絶対こっちだ。なんでお前だけしかいないんだよ。なあ、こっち苦労してきたのに、この石親父。じゃあもう一つしかないね。パックフラワーをどんどんね右にやっておかなくちゃいけないんじゃないのかな、こういう風に。そうで、ここでも一旦さこうするでしょ。で、このまんま右に行ってからのこのパックフラワーも右にどんどんやる、そういう感じでしょ。で、あの雲を抜く感じじゃないかな。もうそれ以外考えられないんだよね。こんなめんどくさいことする。これで正解じゃなかったらきついな。送りしていいこれ。よし、ここまで来たんですけど、ここで抜いてからのでジャンプ、そしてあの P を取ればいい。あ、違うのか、ファイヤーが消してくれるんだね。で、この中に入る。これちょっと面倒、なんで違うのだから。めっちゃ面倒くさいことしたやんか。いや、もしかしてこれゴールがあるパターン、そういう感じじゃないの。で、どっかゴールあって、見えないけど、見えないけど、どっかゴールあって、やった、ほらほらほら、そういう感じだった。よしよしよし、来ました、どけた子供。このゴールは俺のもんだ、どけ。
それじゃあ今日もご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。